としては、ちょっと体調がね、優れなかったっていう。はい。まあ、知っての通り、なんか喉がちょっとおかしくて、イガイガしてて痛いんですよ。だから、ちょっと遅れました。正直もう、メンタルが下がってて、放送したくないなっていう気持ちになってた。すごく。でも放送はしなきゃいけないんだよ。お金を稼ぐためにね。だから、その悪循環の部分で、自分の中で変な感じになっちゃったね。あ、遅れてごめんなさい、ちょっと申し訳ない。しっかりしろよ、ごめんね。はい。俺もね、昨日からまあ寝れてないんですよ。もうずっと起きてた。もうね、目ん玉とかちょっと黒いでしょ。でもちょっとね、炎上ニュースというふうに言ったんだけれど、まあ、炎上ニュースに関しては、ちょっともう正直、もう、いろいろ省きます。はい。手順を。とりあえず、もう本タイトルに言おうかなと思ってた、タイトルコールしようかなと思います。ですね、まあ、皆さんに報告することがあります。とある方から150万円を貸していただけるという連絡をいただきまして、はい、その方と今日ね、電話します。ありがたいことに150貸してあげるよと、半分以上ね。本当に優しい、心優しい人が、心ね、崖で声かけてくれた人がいて、なのでちょっと忙しい方だからね、ちょっと電話して、ちょっとありがとうございますというねことを言いたいと思います。ちょっと待って、充電が切れちゃった。お前都合がいいな。まあ、何とでも言ってください。もう僕、歯向かう気力もなくなりました。はい。何とでも言ってもサンドバッグでいいです、もう俺。ただ言えることは、みんなにご迷惑かけてすいません。もう、いろいろ間違ってました。見方や動き方。ね、本当ごめんなさい。本当ごめんね。俺も間違ってたから、いろいろ。ごめんなさいね。そう思ってください。反省とかは今日だけとか、そう言っといてください。そういうふうに見させてしまった俺の空気感作りなんでね、何言われても仕方ないだと思ってます。本当にごめん。リスナーさんも昨日悪態ついてきた人に対してブロック入れるとか、まあちょっと反抗するような言葉を言ったからね、本当もそれもごめん。ごめんなさい。もう、争う気はないんでね。まあ、言いたい方は言ってください、何でも。俺自身も、まあ、ちょっと、
頭下げることしかできないんでね、うん、ありがとう。じゃあちょっと電話します。申し訳ない気持ちです。お疲れ様です。あ、すいません、本当に申し訳ないです。眠いよ俺は。ごめんなさい。山崎社長、ね、お疲れ様です。考えたんだけど、はい、300万円あげるよ。え、あげる。いや、うん、でも僕眠いんで、なんであげるか後で LINE 送るわ。寝るわ。え、おやすみなさい。どういうこと？俺マジで裏でそんな話してなくて、あの今びっ300、え？わかんない。そのこれはこれどうしたらいいの、反応的に。これはありがとうございますってありがたくもらうべきなのか断るべきなのか。いや俺は正直本当にありがとうございますっていう頭を下げて、お礼を言うという形になるの方が嬉しいんだけど、人としてどうなのかなって。でも多分これどうなんだろう。でもいや本当に俺ね、実は言ってないことがあって、山崎社長には実は何回か助けてもらったことがあるんだよ。税金の2年前の税金の支払いに関して、あのちょっと払えない時があったんだよ。で
借りたことがある。に社長からもう返済大丈夫だって言われて、返してる途中にもうこのままだとあかんからって俺は申し訳ない、もらうじゃなくて借りるにする。うん、もらうはさすがにあかんから借ります。さすがにもらうはもう無理だから、それはちゃんと借用書でいくらいくらって書いて返していく。もらうっていう選択肢はやめる。うん。嘘じゃなくて。LINE の方に届くって言ってたから LINE の方見るわ。あ、今連絡来てる。いやでも起きたらあげるよって来てる。いや社長に今連絡できるのかな、これ。もう一回電話してみるか。いや、すいません社長、本当に申し訳ないです。あの一言だけ、あげるってあげるんで、だからあげる理由あとで書くから。はい、あれだろ、なんだ正確には貸し返すさ、はい、貸し返すとめんどくせえんだよ俺、回収がな。はい、それとあれだよ、佐藤さんじゃん、いいよ、女性じゃねえかよ。はいな、あれだな、大切にしなきゃいけないだろ。はい、だマイナスからスタートよりさ、ゼロからスタートの方がいいだろう。だ2人で乗り越えればいいんじゃねえの。2人の人生をさ、150-150で救えたと思えば安いだろうって思ったからやるっつったんで、どうせお前返せねえんだからさ、だからやるよ、めんどくせえから。でも贈与税払えよ。いや、ほんとすいません。いいよ、いいよ、申し訳ない。それであと他のことやって、はい、ちゃんと頑張りや。ほんとすいません。あのね、みんな失敗すんだよ。はいな、だからあんま自分責めないで前向きに、はい、誰だって失敗すんだから。だから俺チャンスしか与えられないからさ、ほんと情けなくてすいません。だ情けなくないんだよ、誰だって失敗するんだからいいんだよそれは。だからパルちゃんが今後ね成功するかどうか知らないけども、俺はね、はい、君がもし成功した時に同じようなバカな失敗してるやつがいたらさ、手差し伸べてやればいいじゃん。もうだ俺それでいいんだよ。だまた楽しく飲もうよ、対等の立場でさ。貸し借りすると嫌なんだよ、上下関係できんの。いや、でもこれで俺忘れるから、もうなんかもう勝手にやってくれお前ら二人でな。
知らんわ、もう忘れた。だから300万をあげたらもうこれで終わり。だからあとは頑張って里藤さんを大切にしてあげて。ありがとうございます。いい子だったよ、はい、行った時大阪で。でこうやってさ辛い時助けてくれるのは里藤さんだろ。はい。な、本当に、まあ、喧嘩すると思うけど、はい、ね、不義理なことはしちゃダメだよ、特に女性にな。すいません。うん、だゼロからスタートで、こっからチャンスしか与えられない。こっからどう這い上がるかで、はい、まあ、あとは知らんよ。本当にありがとうございます。うん、楽しもう。また飲もうね。お願いします。うん、もうこれで LINE 送んなくていいでしょ。これが俺が昨日寝ないで考えた結果だよ。いや本当になんか申し訳ないです。本当命の味です。2回も救ってもらったんで。なんか昼なのにそんななんかメソメソした配信やってもなんか、はい、あ、そうですね、すいません。うん、まあいいよ。なんか2人でが壁乗り越えねえ、この壁。ありがとうございます。うん、俺はきっかけしかやったらもうあと知らんよ。もうこっちね、こっち見ないよね。すいません。うん、で後でなんか、はい、あの振り込んでいい奥なったら LINE 送ってすぐ振り込むから。わかりましたね。じゃあ、はい、もうこれでおしまい。もう対等の立場です、僕らは。本当に山崎社長、本当にありがとうございます。もういいって、だから終わり。はい、対等です、もうこれでね。またバカしようね。はい、お願いします。はい、おやすみなさい。おやすみなさい。それでまた人生をやり直せる、構築できる。もう誰も本当クズでごめんね、みんな。何度も社長には助けられてもらってるんで、俺は。かっこよすぎるし、これを見てどう思うかもいろいろあると思う。それを受け取ったら本当にいいのかっていう人もいると思う。でも俺はもう、申し訳ないけど、その生き残れるんだよ。それで人生も変わるし、ありがたいことだよ。だから
それはもうムカつく人はいっぱいいると思うよ。お前なんでそんな300万ももらえるんだとかね、何を考えてんだって思う人いっぱいいると思う。でも思うかもしれないけれど、今までその俺と社長の気づきが得た関係性もあるからね。俺はこれは確実に受け取る。養分が切れるのがよくわからないけれど、うん、俺は受け取るよ。俺はそのクズでいい思うだから。